Hey guys, this is Katsuya Kitamura. Let's go! Well, I have a wonderful electronic invention I want you to see. It looks something like this. はい、ということでね、今公園に来てます。とある大物ゲストを呼んでおります。こちらになります。皆さん、ブリッキブ TV、ドブジェン TV、プリティダイブ、イエーバカにされてます。ノコテロナです。リーチ、マイルドです。いつもこの2人がここにいてカメラ被ってるから。しゃがまない、しゃがまない。今日はわざわざ大阪から大阪からちょっとカッチャンに会いに来てる。あ、俺ずっと会いたかったから。しかも今日カッチャンっていうセリフ初めて。1年間ぐらい、そう DM 無視してたらしいじゃないですか。そうね、ずっとジュエリーのね、DM どこで言ってるんですかとか、無視っていうか気づかなかった。いや、それはちゃんと返してくれましたよ。ただコラボの依頼を1年間無視されてたんです。ほんで、あのノッコン出ないのがちょっと伸びてきたぐらいにやっと帰ってきた。なんて卑怯な。腕すごいもんな。かっこいいもんな。太ったんすよ、これめっちゃ。なんでボディービルダーの人って、あのこっちがめっちゃ褒めてんのに太ったとか今細いとかめっちゃ気にする。一般人からしたら分からんから。一般人からして一般人でもないからな。一般人や、体は。俺ただのお前のメイクなんや、それ。やっと食べるな、お前は。遅いね。このフィアスでかっこいい。で、今日何するんですか。今日は、せっかくだから肉弾戦。はぁ、肉弾戦。逆スリーチョップ。おぉ、新日本プロレス時代にお箱というか、はい、ここは痛いですけど、脳とかにダメージが当たらないんで。どこかやり方わかりますか。ここの硬いところで、ここ。それ、打撃じゃないですか。それちゃうんですか。それは、痛い。違う。だから、で、ここ入ったら不審しちゃうんで。こうやって振って、平たいところで。筋肉があるから、開きたくないんですよ。だから難しいかも。あ、で、その時に嫌がらないで、もう物を差し出す。いや、どの顔で差し出すの。ビンタ的な、どうでも大丈夫。ビンタでいいんです。ビンタでいいよ。じゃあ、いいですか。あ、で、じゃあ、やりますんだ。多分、これ食らったら、真っ赤になるんで。それ、取った方がいいですよ。自分、ちょっと脱げなくちゃね。筋肉すごすぎて、体硬すぎやねんって。俺も脱いだ方がいい。脱いだ方がいいです、脱いだ方がいいです。しか、あ、僕、これすごいわ、これ。この大胸筋。どうせだ、あのなんか火あるところでやろう。そうですね、そうですね。そうだ。どう決めますか、勝負は。参った言った方ですか。参った多分ね、言わないんですよ、多分。言うよ、言うよ。だから嫌が、痛がって、こうなったり、ちょっとこうなったりしたら負け。あ、なるほど、オッケー。ずっと胸張って我慢したらオッケー。最初怖いじゃないですか、ね。最初にじゃあ、出し、やっていいですか、こうやって。ルールはアホやねんって。ああ、いい、強い、いい、いい。僕が行きます。あ、こうやっといたら、安全ために。じゃあ、こうやってみようか。ちょっと顎上げて。いったお前これやばいで。これでも5割ぐらい。5割こんなもん勝てるか。お前やってみろや。ヤングライオンがやっちゃいけない技だ。で、僕アドリブでやったらパーンってなって、音が相手のここただれて、やっとあかんやつやん。もうあかんやってる。いくかった。今のはあのノッコンさんが逃げずにいけるのは、それはプロレスとして OK。 こうなっちゃう人は今日ダメです。なるほど。まあでも別に俺はプロレスラーちゃうし。確かに。そんな頑張っていい。こいつだっていいんじゃん。じゃあ一回行きましょう。お前行け。行ったらよ、お前。行きますよ。逃げんなよ、逃げんなよ。あごい、あごい。無理。なんか上がってきて、今もうこの辺なんで血臭い。血臭い。アホやな、ほんまに。いや、俺も思った。プロレスラーって基本的にみんな多分アホなやろ。やばいよ。俺1回目ですね。1回目ですって、もうまだやるの。ほんならちょっと俺らラグビー部やから、肉弾戦のスクラム対決みたいな。これででももうスクラム俺に負けたら、その筋肉使い物になれへんってみたいな。こうやって組んでから体重をコントロール。アホくんガッてなってからレディーゴーでって押して。 OK です。いくよ、声かけるよ。 OK、 レディーゴー。押せ押せ押せ。 OKOKOK。危ない。いやそうね、北村さんこうやるやん、はい、ここな、首決まってんねん。プロレスやねん、ここ癖なんだ。でも同じやり方でちょっとこいつ一回レディーゴー。お、いいね。あ、いいね。
落ちる落ちるやろ。もうこっちに出回ってるから首に。あでもほんまあれやわ、パワーめっちゃあるわ。すごい、普通俺これ負けへんもんな。結構ありがとうございます。使える筋肉。いやいやまだまだこれから。今 どっちか怪我してるんですか。こっちとここですね。あ、ここは怪我してない。じゃここ何の怪我。めっちゃ可愛い。なんか怪我。よっしゃ、ちょっと俺回復してきた。これ狙わせてない。虫刺されるでしょ。塗った後あるやないちよ。黒いか分からんねん、もう全部黒いから。こっちは黒いですか。いやいや、まあまあ、立った上がった、立った上がった。よかった、俺と石は全部皮かぶってた。グリーンになってた、どれでもあるもんね。でもあのサイズがほんま大きかった、俺より。サイズが大きいのにかぶってたのがよかった。どういうこと。石は仲良かった。力入れる方がいいです。どうですか。あ、やばい、ずれた。ごめんなさい、痛かったっす。乳首取れた。乳首、ちょ、見て見て。いや、あるある。いった、乳首に指ガーンかかって、クリーンだ。よし、次俺。よし、じゃあこれ先にやられた方がいいね。自分強かった、あと強く。あー、返せるから。そうそうそう、行かしてもらいます。はい、はい、あー、今のすごい。これはすごい。でも全然痛そうな顔しないです。慣れてるんですね、やっぱり。痛さだけは。だってさ、あの試合とかでさ、血だらけになっててもさ、普通な顔してんもん。僕ら練習前にやるんですけど、これね、せーの、ドーンってこうやって当てて、一歩下がって、ドーンって当てるやつあるんですよ。これの、あの、5発、はい、あの、お試合というか勝負、はい、お互いが下がってこっちに出てもうたら、はい、負けしましょう。そう、ここか。あ、いい、強い。これで、はい、来るでいい。インパクトとスピード。いいっすか。いいっせーの。ドーン。あ、一。ドーン。強い。スピード負けしてた。ちょ、ほんま強いわ。プロレスラーのほんまこの当たり。うん。めちゃめちゃ強い。いやいや、見てに分かったよ。じゃあお前やってみるか。ラスト。あ。俺正直。はい、ボディービルダーの人バカにしてるわけじゃないけど、うん、体の使い方とかのバランスとか、そんなん俺強くないと思ったんですけど、はい、今日やって思いました。めちゃめちゃ強いです。ありがとうございます。お時間なんかあんまないのに、俺らに、遊び好きやってもらって、パワーとか、はい、迫力とか、本物の本物のパワーを。いやいや、本物ですよ。いやいや、そんな、もうやめてもらって。いやいや、もうそんな、やめてもらって。何してんの。真ん中来てください、真ん中来てください。ありがとうございました。ありがとうございました。それからどうも。いやいや、もうほんまめっちゃ楽しかったです。これやでも。ちょっと次もまたちょっとなんかやりましょうよ。やりましょう、やりましょう。いや、かっこいい、これ。もうね、これぞ男の勲章よ。全然広すぎて。てかさ、そのカメラマンさ、さっきから見て笑ってるけどさ、食らったことあんの。僕はないっす。え、ないっす。ないの。やります。いや、顔出してないで。マイルド、声だけちょっと聞かせて。あー、お前やっていいから。脱いだ方がいいっすね、脱いだ方がいい。そうそうそう、見せてみる。どこまでやります。バーン行ったるよ。あー、これを黒とんねん、わしらは。ごめんなさい。ユーチューバー魂や、これが。分かったか、カメラマン。すいません、ほんまに。次はいつコラボ。ハディさんと。ガチ打ち合わせで全然いい。あ、LINE で交換したんで、次は無視されることないと思うんで。はい、せやな。ぜひよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録といいねボタン。よろしくお願いします。